しまった。え、マジで？111回。あ、星が飛んでいった。流れ星。ポチ。おお。完成しました。おお、いいね。可愛くできたじゃん。みんなさん、ごきげんよう。高評価、チャンネル登録、お願いします。今日は、じゃーん！プニジェルを使って、筆箱をデコるよ。まずは、プニジェルから作っていきます。で、このプニジェル、新作で、暗いところで光るようになったそうです。楽しみだね。どんな感じなんだろうね。楽しみ。ね、2種類だね。夢プニスターライトセット、プニデコクッキーセット、両方可愛いね。可愛い。早速作っていきたいと思います。じゃあまずこっちから開けてみよう。おお、まずはこれでしょう。うん、これが光るジェルなんだけど。ああ、本当だ。すごい。すごいね、なんかね。何これ。もしかしてこれこのまま暗いとこ行ったら、ああね、もう光るのかもね、そのままね。え、ちょっと行ってみたい。あ、行ってくる。うん、一回やらせて。うん、わー、光った。え、マジで光った。光ったそのままで光るんだ。もう光った。へえ。入ってたものは光るプニゼル、型、デコパールとデコチップ、ボールチェーンとラインストーと穴あけ棒、デコシール、説明書。次はプニデコクッキーセットです。開けたいと思います。ボンボン。どうかな。入ってたものはカラージェル。こっちはね、普通のタイプで光らないやつだね。うん、光るジェル。こっちは光るやつだね。ボールチェーンとラインストーン、デコシール、デコパール、シールシート、説明書。作っていきたいと思います。まず穴開け棒しとこうかな。これがボールチェーンが通る穴になるのか。うん、刺さった。刺せた。プニゼル作っていく。次これ50回混ぜるでしょ。お、いけた。おお、よく混ぜてください。はい、1、2。はあ、111回やった。じゃあ次は赤、赤っていうかピンクかな。あ、ピンクだね。じゃあやってくよ。ポンポン、ウニウニ。終わった。まずは馬から。お、ピンクって言ってもなんか白っぽいね。次は青。あ、尻尾とたてがみとかで色変えてるのか。うん、あ、いいね、いい感じじゃない。馬完成。夢プニスターライトセット完成しました。次はプニデコクッキーセットをやっていきたいと思います。はい。まずはハートから。これはこのシールシートを引くんだね。ぴっちりつけよう。流し込んでいきます。はい。あ、かわいいね、顔だ。次はピンク。いちごジャムみたい。ね、いちごジャムみたい。美味しそう。できた。全部終わりました。固まるまで24時間かかるので、続きはまた明日以降にやりたいと思います。はーい。さあやー。お、できてるかな。あ、できてる。できてる。とりあえずじゃあこれでプニジェル完成だね。うん、じゃあ取り出していきたいと思います。買った。まず棒外していいの。あ、そうだね、棒外せない。硬いんだ。じゃあちょっとやってみようか。うん。お、出てきた。そうだね、耳と。あー、いったいったいった。お、できた。じゃあせーで。お、いけたいけた。そう。あ、星が飛んでいった。流れ星。
じゃあ次はシールの方。ゆっくり取れた。いけた。おー取れました。じゃこれでプニジェル完成。完成。じゃあこの筆箱をプニジェルとデコパーツでデコっていきたいと思います。やってこ。こんな感じがいいかな。これ入れたいんだよな。こんな感じ。これも可愛いんだよな。迷う迷うね。どうしよう。お、いいんじゃない。この辺がポニーと月のステッキ、この辺がカップケーキとかティーカップティーポット。じゃあこれはグルーガンでやっていこうか。でこのねグルーガンを使っていくので、パパがじゃあつけてサヤに渡せばいいか。うんね、そうしよう。じゃあまずはこれ。あれつかない。こっちは全然つかないね。ちょっと渡してると大変なんでパパがやります。デコパーツをつけていきたいと思います。はい。おお、どこだっけ。おお、リボン。リボンいいね。こっちのリボンはグルーでつけました。はい。サイドまでこだわる。完成しました。おお、いいね。可愛くできたじゃん。うん。どこがポイントですか。こことか。あー、四隅のね、このね、パールみたいな、いいね。あとこれティーポットとティーカップ入れてる風になってる。あー、そうだね、いいね。あとここ、このサイドデコるのいいね。かわいい。余ったプリジェルはボールチェーンにしてキーホルダーにしました。これはこれでかわいいよね。うん。で、今回のプニジェルは暗闇でね、光るようになったみたいなので、ちょっとね、暗いところで見てみようか。うん。よし、じゃあ行ってみよう。行ってみよう。じゃあちょっとね、これで暗くしてみたいと思います。はい。ポチッ。おー、光ってる光ってる。光ってますね、こんな感じで光ってます。今日はプニジェルの夢プニスターライトセットとプニデコクッキーセットを使って筆箱にデコりました。可愛くできたね。うん、可愛い。皆さんもぜひやってみてください。それじゃあごきげんよう。また見てね。バイバーイ。プニジェルじゃんけんじゃけんぽい、プニチェルくーでした。バイバーイ。